私は区長、教育長に大きく3点お尋ねをいたします。まず1点目は、小学校における子どもへのワクチン集団接種について、政府は同調圧力の恐れから学校集団接種を推奨していないのに、区はなぜ集団接種を決めたのか、国の指針に従わないのはなぜか、学校で同調圧力を生むとの懸念に区はどう答えるのか、そもそも小児用ワクチンがオミクロン株に効くというエビデンスがあるのか、もし打つとしても、かかりつけの小児科医の先生と相談をし、学校で接種すべきではないのか、また、安全性に懸念が残る遺伝子ワクチンで、任意接種なのに学校で集団接種はおかしい、あるいは学校で差別やいじめのきっかけになるとの反対の声がありますが、区はこれらの声に耳を傾ける考えはないのでしょうか。学校では、同調圧力発生や未接種児童への差別いじめ防止のために、どのような対策を講ずるのか、教職員に予診票配布等の関与させるのはやめるべきではないか。そして、ワクチン後遺症やワクチンによる死者が急増する中、区長が集団接種を強行し、もし今後子どもの被害が発生したならば、結果責任を問われることになりますが、その際に区長は責任を取る覚悟が終わりになるのか、お尋ねいたします。次に、教育長、五十嵐俊子さんの言動について伺います。五十嵐さんは昨年末、渋谷区議会構成員の言動についてと称する警告書を弁護士を通じて議長に送付をしました。ここには、町田市の前校長として一個人を装い、教育長とあえて書かなかったのはなぜでしょうか。弁護士は個人で依頼をしたのか、公金で失踪したのか。警告書では、私の主張に異議を唱えておられますけど、なぜ私に直接言わないのですか。陰でこそこそで弁護士を雇い、議長を通じて暗に議員をかけるというやり方は、卑怯と言われても仕方がないと思います。あなたに卑しくも教育者、教育長としての誇りはないのでしょうか。私は議長に呼ばれ、幹事長会で厳しい尋問を受けましたけれども、最終的に議会を対応しないと、返事もしない、つまり警告書は無視するという結論になりました。警告書には、五十嵐さんがいじめを隠蔽した事実はないと書いてありますけれども、それならば、なぜ公の場で説明をしないのでしょうか。今からでも説明すべきではありませんか。先の定例会で私は自分の言葉で話すように諭しましたけれども、あなたは口を閉ざしたままでした。教育長として説明責任を果たすべきなのに、あなたは何から逃げているんでしょうか。その上で、五十嵐さんは、学生団体に対して渋谷区役所から半径300メートル以内の街宣活動禁止仮処分を裁判所に申し立てたと聞いています。裁判所まで巻き込んで面倒な騒動を起こしていることに、教育長としての本分と重責を忘れているのではないかという声が学校からも聞こえてきています。あなたに区役所前で具体的にどのような被害があったのか、そもそも教育長、その上、そもそも公務員、しかも教育長という立場である以上、主権者からの一定の批判は受任すべきではないでしょうか。区役所は区政の中心として自由な言動が認められるべきであり、公務員が公権力を使って不祥事の口封じを図るとは卑劣極まりない、憲法が保障する自由権の侵害であり許されません。学生らとの紛争はそもそも身から出たサビであり、児童の笑い物になっています。わずかでも良心があるならば、訴えを取り下げるべきではありませんか。次に、教育長任命に関する長谷部区長の責任と一連の騒動について伺います。区長は、教育長が推定無罪、いや違うかなどと述べておきながら、姑息にも区議会代理をすり直し、自らの浅ましい発言を隠蔽しました。区が2月16日、一部の団体により区役所周辺で街宣活動が行われ、公務に支障をきたす事態になっていると発表したことについて、私は区役所周辺でそのような事態を見たことがありません。教育環境については確かに学校の前で学生ら、若者が2連ポスターを持っているのを見かけました。ポスターには、いじめを隠して出世しました教育長、五十嵐俊子さん、高校生をぶん殴りました渋谷区長、長谷部健さんと、すごい文言が書かれていました。しかし、若者2人はいじめ隠蔽と地声で静かにチラシを配っているだけで、現場にいた警察官に聞き取りをしましたけれども、これまで特にトラブルは発生していないとのことでした。ここで区長にお尋ねしますけれども、区役所周辺でいつ、具体的にどんな活動があり、どう公務に支障をきたしたのか、学生さんたちは妨害が目的ではなく、本当は何らかの主張があるのではありませんか。仮に区長が多様性を謳うならば、学生らの話を聞く、あるいは説明するなど、互いに理解を深める行動を取ったのでしょうか。学生らは区長に殴られたと言っています。区長は先ほど堀木議員の答弁に殴っていないとおっしゃっていましたけれども、その前に話し合いはされたんですか。そもそも街頭演説や行動での政治活動、法令上自由ではないでしょうか。規制する法的根拠があるのか伺います。2点目に、1月17日に開いた記者会見で区長は、
区長が自分は悪くない、悪いのは一部の議員だと繰り返したことについて、一部の議員に原稿に赤を入れられ修正を拒まれたと被害者のように話していましたけれども、私は修正の申し出を受けていません。すなわち区長の会見は事実無根の誹謗中傷、責任転嫁に他なりません。私は2月16日に総務部長を呼んで抗議し、事実関係と調査と訂正を求めました。区長側の修正、私が拒んだ事実があるのか、記者会見との整合性について時系列で説明してください。そもそも渋谷区は、違いを力に変える街を謳う割に、意見の違う相手には、一部の区議と本人のいない場でレッテルを貼り、陰から攻撃するのは異常に見えます。首長ならば、意見が違う議員にも、丁寧に説明を尽くすのが政治家の基本ではありませんか。会見で、反対した一部の議員に対しては、今後も丁寧に理解を含めていくとおっしゃっていましたけれども、我が会派にはこれまで何の説明もありません。つまり、区長は虚偽のことをおっしゃったことになりますけれども、我々にいつ説明するおつもりですか。3点目に、教育長任命の際、ご本人から亡くなった児童の件について話を伺ったと区長が会見で説明したことについて、区長が五十嵐さんから事件の話を聞いたのは何月何日のことでしょうか。町田市長が市教委から重大事態の報告を受けたのは令和3年2月15日のことです。この日より前ではありませんか。教育省同意人事案が議会に示されたのが2月10日ですから、話を聞いたのは当然この日より前ということになりますけれども、もしそうだとすると、町田市長が自殺の報告を受ける前に渋谷区長がこれを知っていたことになります。いじめ防止対策推進法は、重大事態が発生した際に、学校から首長へ速やかな報告を義務付けています。しかし、自殺から3ヶ月近く報告せず、放置していたこと自体が法令違反であり、五十嵐さんがいじめを隠蔽していた証ではないでしょうか。区長がこうした違法を知りながら、議会に説明せず、五十嵐さんの任命同意を求めたのは問題ではありませんか。それとも区長は法令をご存じなかったのですか。4点目に、区長が五十嵐教育長のいじめの事実はないと会見で断言しておられましたけれども、まだ町田市の調査はまとまっておりません。渋谷区には町田市を超える調査権限があるのでしょうか。区長は児童の遺書を見て確信を深めたと話していましたが、区長が町田市に遺書の提供を求めたのは今年の1月13日、つまり記者会見の直前であることが我々の調べで分かっています。区長は自分の確信を深めるためだけに児童の遺書を取り寄せたのですか。児童の保護者が遺書の公開を嫌がっているのに、あなたは保護者の同意を得たのでしょうか。自分の保身のために遺書を使うとは、いじめで亡くなったお子さんの鞭を打つ行為であると思います。同じ子を持つ親として到底許しがたい、強い反省を促すとともに、明確な答弁をお願い申し上げます。長谷部区長。令和渋谷金子康之議員の一般質問に順次お答えします。はじめに、小学校における子どもワクチン集団接種についてのお尋ねですが、一括してお答えいたします。本区の小児ワクチン接種は、小学校を地域接種会場として活用し、地域にお住まいの5歳以上の幼児や、私立小学校にも通われている児童を含め対象としています。学校や学年、クラス単位として実施する集団接種とは全く性質が異なります。このため、今回の接種に小学校の教職員が関与することはありません。一部の方から反対の意見をいただきましたが、学校単位の集団接種でなく、小学校を会場とした希望者に対する地域接種会場であることをご説明し、ご理解をいただいています。なお、安全性については、厚生労働省が所管する厚生科学審議会において報告されています。副反応による健康被害については、予防接種法に基づく救済を受けることができます。次に、教育長任命について大きく4点のお尋ねですが、順次お答えいたします。まず、昨年9月以降、区内の小中学校および区役所周辺において、一部の団体が子どもたちに対して60回以上にわたり街宣活動を行い、子どもたちの安心と静かな教育環境が脅かされる状況が続いています。また、区役所周辺でも街宣活動が行われ、公務に支障をきたす事態となっています。なお、団体に所属する高校生に関しては、先ほど堀切年次議員にお答えしたとおりです。
次に記者会見ですが、渋谷区議会だよりについては、記者会見で発言したとおり、修正をお願いした部分は、単に言い間違えた言葉が抜き出されて使用され、答弁の中で重要な意味を持つかのような印象を与える文章となっていました。そのため、記事が広く出回ることにより、区民の皆さんにさらになる誤解を招いてはいけないと考え、修正をお願いし、区議会のご判断で差し替えされたと認識しています。次に、教育長任命についてですが、当該児童の件は五十嵐教育長との面談時に行いました。また、法令違反はないと認識しています。次に、町田の件についてですが、私は記者会見でいじめの事実はないとの発言をしていません。また、このことについては、現在、町田市いじめ調査委員会で調査中ですので、お答えできません。以上、私からの答弁といたします。はい、五十嵐教育委員会教育長。私には小学校における子どもへのワクチン集団接種について1点、教育長である私の言動について13点のお尋ねがありました。順次お答えいたします。はじめに、未接種児童への差別、いじめの防止等については、昨日、立憲民主党渋谷、春田学議員にお答えしたとおりです。次に、教育長である私の言動について、13点のお尋ねでしたが、一括してお答えします。まず、議員ご指摘の文書に関しましては、私が個人として依頼した弁護士により提出させていただきました。文書にも記載のとおり、金子康之議員の公式 YouTube チャンネルでは、私がいじめを隠蔽したということを真実であるかのように述べられた上で、私を刑務所に入れるべき、いい加減な嘘をつく、などの発言をされています。現在、町田市においては、町田市いじめ問題調査委員会により、調査が進められている中ですが、こうした事情等を弁護士に相談したところ、金子議員に対しては、正確な事実関係に基づいた発言をするよう求めていく必要があるが、金子議員の区議会議員としての活動に関係するため、金子議員の議員活動を尊重し、まずは議会において対応をご検討いただくことが民主主義の本旨にかなうとの意見があり、弁護士により提出させていただいたものです。したがって、議員に圧力をかける意図を持ったものではありません。なお、弁護士は私個人で依頼し、公金の支出はございません。児童が自ら命を絶ったことについて、今も悲しみが消えることはなく、今でももっとできることがなかったのか考え続けています。この件については、現在、町田市いじめ問題調査委員会で、事実関係の全容解明等を図るために調査が継続されており、私自身も調査委員会からの調査には全面的に協力する所存ではありますが、公には現時点では説明できる状況でないことをご理解ください。また、私個人の区役所前での街宣活動に対する法的な対応の有無と、これに関連するご質問をいただきました。私個人のみに関わる点については、公の議会において発言することは適切ではないことから、答弁を差し控えさせていただきます。仮処分の関係について、私の公務と関係する点につきまして、客観的な経緯を申し上げますと、私が裁判所にある団体による渋谷区役所前の街宣活動について、禁止を求める仮処分を申し立てた事実はございます。これは、私が渋谷区役所を出入りする際など、業務に支障があったことなどを理由とするものですが、東京地方裁判所から
申し立てが相当との判断が示され、2月18日、団体の関係者に対し、渋谷区役所周辺において、一定の街宣活動を禁止することを命じる仮処分決定が出されております。以上、私からの答弁とさせていただきます。8番、金子康之議員。再質問させていただきます。区長からだいぶ答弁をはしょって、きちんと答弁いただけてなかった部分があると思います。また、教育長についてはおおむね分かりやすく説明、答弁いただいたと思いますけれども、まず、区長にですね、7点、それから教育長に2点、再質問させていただきます。まず区長の1点目、集団接種のことなんですけれども、先ほど一部の方から反対の声が届いているという答弁がありました。一部の方、どれくらいの件数、どんな声が届いているか、質問通告出してますので、分かる範囲でお答えください。また、差別やいじめなどについて相談窓口を設ける考えがあるのか、これ、区長の質問1点目です。それから五十嵐教育長については、ご答弁いただきましたけれども、まず、議会に出した警告書、その一連の経緯は今伺いましたけれども、結論から申し上げますと、区議会の総意として、この警告書を対応する必要ないということになりました。私は区議会で申し上げたのは、せっかくこうやって弁護士を雇って訴えてきているわけですから、何らかのご返事を差し上げた方がいいんじゃないかという、私が申し上げたんですけれども、結果的にはこれは無視で構わないと、こうなったんです。つまりお聞きしたいのは、五十嵐教育長がお出しになられた警告書は、取り下げると考えてよろしいのですか、それともまだ何かこの先考えていることがあるのでしょうか。これ、教育長1点目。それから2点目、区役所前の街宣禁止のことですけれども、仮処分決定下ったと答弁がございました。区役所前で具体的に何か五十嵐さんに不都合な不利益があったんでしょうか。私の手元にあります資料、裁判所の資料によりますと、区役所前で昼飯時に外出ができなくなるとなどの主張が、裁判所の資料に書かれていますけれども、それだけで裁判所にそういう区役所前での街宣禁止を申し立てるんですか。五十嵐さんのご自宅で何かあったんだったら、それはお困りでしょうとお察しする分は十分ありますけれども、これは五十嵐さんのご自宅から随分離れた渋谷区役所、しかもここは区民のための空間ですからね、ここに五十嵐さんが自分が昼飯時に外出しづらくなるから仮処分指示すると、それおかしくないですか。街宣禁止の仮処分を取り下げるべきだと思いますけれども、いかがでしょうか。それから長谷部区長についてですね、未成年者、若い方への暴行について、先ほど質問させていただいて、殴ったないというのはこれ平行線ですけれども、その前に話し合いはされたんですか。若い方が何を言ってたのか、お話を聞かれたのかどうか、それから、殴られた学生さんが医師の診断書を持っているということなんですけれども、怪我をしているっていうことなんですよね。その点について、認識はいかがでしょうか。親御さんに申し訳ないとか、そういった言葉がぜひ伺いたいと思います。これ、区長に質問3点目。それから、区役所前での政治活動についてですね、なんか明確な答弁なかったんですけれども、区役所前の政治活動、区役所前でビラ配ったり、街頭演説するのは、これ問題ないですよね。それを確認したいので、これ、区長4点目です。それからですね、記者会見で、区長が嘘をついたことについて謝罪しないのかというお話です。一部の議員にこういったことをやられたというふうに被害者のようにおっしゃってましたけれども、私、会見の速記録を取り寄せまして、確認しまして、責任者で思われる総務部長にお話を聞きました。総務部長と
お話をしたところ、その部長は謝罪されたんですね。区長はその点について、話を報告を受けていますか。その部長は謝罪してますよ。記者会見開いて訂正すべきではありませんか。これ、区長5点目。それから、遺書のことですね、亡くなった児童の遺書のこと、これお話、答弁なかったと思うんですけれども、保護者の同意は得たのか、得てないのか、遺族に謝罪すべきだと思いますけれども、いかがですか。これ、区長6点目。それから7点目にですね、町田市との関係ですけれども、面談、五十嵐さんの面談、いつ行いましたか。これ、通告しているので、面談の日にち教えてください。時系列で考えると、明らかにおかしい矛盾がありますので、面談の日にちを教えてください。私は本当はね、五十嵐さん、区長にいじめのことを報告されたんじゃないかと思ってるんですけれども、これ、区長7点目、答弁いただきたいと思います。教育長2点、区長7点ご答弁、よろしくお願いいたします。はい、長谷部部長。金子議員の再質問にお答えします。まず、子どもたちへの接種の件ですが、多くの意見はいただいていますが、大部分は区外の方であって、集団接種と誤解している方が多いというふうに感じています。でまた、相談窓口についてですけれども、小児科と連携していくということで、お答えさせていただきます。続いて、教育長の任命に、の件と、あとあれか、僕は暴力を振るったというふうに誤解されている件ですけれども、話をしたかということですが、その以前にも話しかけたことはありますし、話をしたことはありますが、何を言っても聞かない状況でした。で怪我をしてって言いますけど、怪我をする状況とは全く思えないですし、目の前で見てましたけども、怪我をしている状況ではありませんでした。そういった認識です。区役所前での凱旋についてですけれども、公道での凱旋は妨げるものではありませんが、あまりにも内容がですね、事実とかけ離れていたり、そういった好きなことを言うのは勝手なのかもしれませんが、私はそこに好きなことを言うことについては責任が伴ってくるものだというふうに考えています。それと、記者会見での、総務部長が謝ったということですけれども、私は謝ったというような報告は受けてません。あと、五十嵐、あとあれですね、保護者の衣装の公開を拒んでいるのにという話ですが、公的かつ適正な手続きにより、町田市から情報提供を受けております。であと、面談の件についてですけれども、1月の半ばぐらいだったと記憶しています。五十嵐教育委員会教育長。私には金子議員から再質問2点ありました。1つ目です。金子議員に対しては、正確な事実関係に基づいた発言をするように求めていく必要があるが、金子議員の区議会議員としての活動に関係するため、金子議員の議員活動を尊重していく、この弁護士の助言通りに思っております。2つ目です。凱旋禁止についてです。私の公務の遂行に支障があるので、区役所周辺においても一定の凱旋活動を禁止するというのが裁判所の判断です。以上、私からの答弁とさせていただきます。はい、8番、金子康之議員。
区長に再々質問をさせていただきます。4点ございます。まず1点目、集団接種の話ですね。1回目の答弁では一部の方から反対の声があるとおっしゃり、今の再質問で多くの方から来たと言っていました。何件あったのかカウントしていると思いますので、区に届いた反対の声、どんな内容があったか、これ質問通告出してるんで、きちんと答えてください。これ1点目。それから2点目、政治活動、区役所前の政治活動ですね。何か発言に注意するようなことをおっしゃってましたけれども、私、渋谷警察署に問い合わせをしまして、渋谷区役所の前で凱旋していいのかどうかと、これ、警察に確認をしたんですけれども、どうぞ自由にやってくださいと、行動の上でしょうというふうに、渋谷警察はおっしゃっていましたけれども、区役所前の政治活動は自由であることを改めて確認したいと思います。これ2点目。それから3点目、総務部長が謝罪したということですけれども、ここにいらっしゃるんで、謝罪したかどうか事実関係確認していただけませんか。これ3点目。それから4点目、遺書のことですね、遺族の同意を得たのか得ていないのか、これ答弁なかったと思うので、ここについてこの4点、区長に再々質問させていただきます。なんか、まあいいや。はい、長谷部区長。金子議員の再々質問にお答えします。まずはワクチンですけれども、小児ワクチンに関する問い合わせ、手紙の件数になりますが、229件です。ただ、これが全部反対というわけではありません。あと、記者会見で、総務部長からの報告ですけれども、僕は記者会見について謝罪しているというわけではないというふうに今、報告を受けました。続いて、保護者の同意を取ったかという話ですけれども、先ほど申し上げたとおり、公的かつ適正な手続きにより、町田市から情報提供を受けました。あと、それと公道での凱旋活動についてですけれども、公道での発言の内容を咎めるものではないというふうに思っています。以上です。はい、8番、金子康之議員。いろいろ厳しい質問をさせていただきましたけれども、まずこの児童の遺書のことですね、適正に入手をしたとおっしゃるけれども、入手した適正かどうかじゃなくて、その動機が私は問題だと申し上げているんです。自分の意思決定が間違ったことなかった、自分を保身するために亡き児童の遺書を使うことが、これが政治家として正しいことなのかどうかという、こういうことを指摘をさせていただいたんだけれども、適切に町田市長からもらったとか、そういう問題じゃないんですね。実際に亡くなったお子さん、あるいは亡くなった保護者がどう考えておられるのか、自分の保身のために記者会見でわざわざ遺書を見て、自分の確信が間違ってないと、こういうことを言うのが適切なのかどうか、私、これ、区長が普段からおっしゃっている多様性とは全然違うと思うんですね。これじゃあ、違いを力で変える街になっちゃうじゃありませんか。区長のおっしゃっている多様性、全然現実とは違うということを目の当たりにして、非常に驚いている、これが正直な今日の感想であります。ありがとうございました。すごい。